こんにちは、ボンドルドさん。よく似合ってんな、やっぱ俺のボンドルド。うおー。上昇負荷の話をしませんか？エアプボンドルド来たー。いいですが、アーサーさんの、上昇負荷の腕前を教えてもらえますか？おー、エアプ同士の戦いだ。自慢じゃないですが、大集合。変人鬼人とガリ島では、俺よりうおー。上昇負荷がうまいいちい人はいまちうおってせんよ。いうのやめてくれねえかな。面白すぎる。すごいですね。私、すごい。おー素人質問で恐縮ですがっていうやつですかね、これは。ぜひどっちだろ私と友達う。いや、俺のトモコレのボンドルドはエアプ寄りだからな。多分これは素人質問で恐縮ですがっていうやつだ。